はい、こんにちは。ドラゴンクエスト10第2期初心者大使インコさんのニコニコ生放送です。昼の1枠ということでね、おとといは、大阪から配信をさせていただきましたが、深夜にね、まあ、いつものように家に戻りまして、はい、まあ、東京は冬模様がね、だんだんこう広がってきてると言いましょうか、冬のムードをね、醸し出している中、おとといの大阪に比べれば、はい、まあ、本当常夏のようなね、気持ちで、まあ、あの部屋が寒かっただけですけどもね、まあ、一昨日はちょっとこうなんか寒い部屋に閉じ込められて、はい、その寒さ怖さ不安感から、まあ、ちょっと取り乱し、ました配信で、DQ10 の LINE でもこっさん切れまくってたけどどうしたんですかみたいなこと言われて、いやいやいや切れてませんよと、もう私を切りさせたら大したもんだよっていう話をまあしてたんですけども、まあまあまあ、あの結局はね、面白いドラゴンクエストというコンテンツに助けられ、はい、私の精神の平定を取り戻したというようなね、配信が、まあ、タイムシフトに残ってますんで、まあ、消そうと思ったんですけどもね、まあ、残しておきましょう。はい、昨日の夕方、インコちゃんのパスタ、星さん大量出品みたいで、もうね、バランスパスタ、いや、あれが売れるっていうのはよく分かってるんですよ。まあ、調理職人サブでやってるんですけど、器用さ肉まんね。もう肉まんと今はストームタルト、はい、まあ、言うよ、こういうのは、まあ、もう言ってもしょ、もう言ったっていいんだから、こういうの、は、随分高くなってるよということで、で、大体私は、まあ、スマッシュポテトか、まあ、バランスパスタなんですけど、なかなかね、器用さ肉まんね、まあ、原価は安いけど、星さんができたらね、結構な金額になるということで、まあ、技術量がね、意外と大変なんだよね、なんか素材が一つしかないっていうのって、どうしても。なんか作ってる時のもうね、ただただ寄せて返し待つだけみたいな感じになるから、で星1星2ができた時にもうほぼほぼね、売れ残りとかワゴンセールみたいになっちゃうんで、なかなか肉まん星さんがきついですね。星1星2なんかできちゃったらね、もう原価割っちゃうっていうか、まあそれでもね、星さんがすごい莫大な金額で売れるんで、まあでも調理に関してはね、妖精の畑のおかげでトマトの値段が下がりましたね、はい、大豊作ということで、だから結構ね、安定して需要がね出てくるというのは気持ちいいですね。対ボス需要ということがねあるらしいですけど、なんかね、作ってて楽しいっていう料理もあるんだね。俺が一番楽しいのはスマッシュポテトだね。バランスパスタもいいんだけど、なんかポテトがなんか一番楽しい。なんだろうね、素材が2つしかないんですけど、それをこうなんか混ぜ合わせて動かしたりして、でまた会心ターンってね、その火力が強くて会心が出やすいっていうターンが来るんですよ、バランスパスタとかスマッシュポテトは、であれってほらやっぱりこうなんか家事とか好きな人は分かると思うんですけども、ここ狙って当てるピシュン会心固定みたいなね、もう生理的気持ちよさに関してはね、もうなかなか抗えないものがありますね。その代わりその戻りの食材とかね、結構その強くなったり弱くなったりみたいな、上がってんの下がってんのみたいな感じのものは大変ですね。そうなんですよ、光のフライパン1個分タルトと肉まんやりましたが赤字でした。ああそうか、光のフライパンだからじゃないかな。まあまあまあ、その必殺が出やすいとか回心率っていうのでね、結局高いフライパンにするっていう気持ちもわかるんですけど、超フライパン、まあね、超フライパンか、プラチナ、まあそうだね、肉まんだったらプラチナぐらいでいいのか。俺も超フライパンの星さんですね。で、だって超フライパンの星さんで値段が9万ゴールド前後でしょ。まあプラチナ星さんになるともうちょっと安くなるから、それでね、そのなんかフライパン1個分のこう原価を下げながらプラスに持っていくということではないでしょうかということで、アーミーかおちゃん、大山インコさんでおじおば集合配信とか見たいということない。いやいや本当におじおばって、まあそれ言われてみれば、俺もおじさんって年なんだよな、39歳なんですけどね。じゃあ私もサブキャラ4アカウントの LOG にしてね、行きましょうか。じゃあでもなんかね、サブキャラ配信俺ちょっとやってみたいと思ってるんですよ、はい、結構アーミーもね最近フォローミーっていうサブキャラと、あとアナザーミーっていうキャラクターがいて、
いろいろこうやってるんですけど、あとメアルちゃんもね、デコタっていうのがいたり、アイキちゃんもプクリタっていうのがいたりして、で、まあ、もちろん斎藤文さんのコブイね、うん、コブイちゃんもいるんで、まあ、公開してないね、大臣もいるけど、ベッティとか、確かヌボコさんとかね、サブもあるけど、あの出してはいないっていうキャラクターもいるらしくて、うん、だけど出してるもん同士はね、なんかこう配信が出るってことによってここまでじゃあ進もうかとか、でまあいつもね、パッシブとかなんか取ってるけど、意外とサブキャラってそういうの足りないじゃないですか。だからそういうのがない中でどのようにこう、ね、戦っていくのかとか、なんかそんなのもなんかちょっと面白そうだなと思ってて、こうサブキャラで進めましょうよ大会とかね、なんかそんなのもやりたいなみたいなことを思っております。うん、サブは大して一つのチームにしてもいいんじゃない？あ、サブチームね。なるほどね。チームバラ族みたいな感じでね。もうそのサブって言ったらもうそうになっちゃう。繋がっちゃうからね。アドン、サムソンみたいな感じでね。その辺をなんかあんまりね、掘りすぎるとね。そう、あんまりごめんなさい。まだ掘るっていう単語もそうなんですけど、まあ。そう、掘り下げすぎるとね。まあ、ちょっと偏ってしまうということになるのでありましょうかという。昼だぞ、本当にね。はい。そう、バディとかね、バディもありますね。はい、ということでですね、どういうことなんですか。で、今日のタイトルの話なんですけども、あるんですよ、インコロボバージョン1です。サブキャラクター第3のということで、武器職人のインコロボ、これは私の妹であるインコちゃんというキャラクターがガタラの技術力を駆使して作り上げたね、ガタラの人たちに頼んでロボットであります、はい、ロシアの凍土から発掘されたメカを流用しておりますので、はい、でまあそのドレスアップにはアクセルギアがどうしても必要だったということで、アクセルギアをね取りました、はい、この間の配信でね、前々回の配信かな、頑張って取りましたね。本当にあの時はあの参加していただいてありがとうございます皆さん、はい、でやっとできましたんで行きましょう、はい、さあ。で今はお昼ということなんですが、では3時間かかったからね、びっくり本当。ということで、行きましょう、こちらです。この FPS のようなどうですか、うん、いたー、インコラムだっけ、はい、うん、これがインコロボです。ごっついのということでやめてください、男塾やめてください、ごっついのロボ感出てますよね、これね、うん、ヘラクライスト。アリーナ363番ヘラクライスト。思わず世代です、すみません、1インコポイント差し上げましょう、うん、ね、ビックリマンシールでいらんだよね、ヘラクライストっていうね、うん、これちょっとどうでしょう、これね、インコさんのキャラで一番イケてるドレアじゃない、あ、本当？思ったよりロボだったらロボでしょ、これ、うん、古典的なロボ、これね、ゴールドにするかシルバーにするかって結構迷ったんですよ。でもね、最終的にもう全身をこのなんて肌と思われるところもメカですけども、その全部を同じ色味に統一させるためにはやっぱりね、これ多分グレーリリーかなと思って、最終的にグレーリリーになりましたね、うん、これちょっとアクセルギア必須でしょ、これ土偶っぽさもあるな、いや、ありがとうございます。そう、土偶とかね、あのそういうのはモデルにしてますよ、やっぱり、うん、そう、石人形にしか見えない石。いやいや、ゴールドでもいいけどね、うん、喋りましょうか、インコロボ話せますよ、うん、でこの爪ですよ、やっぱり装備は当然、うん、ガタラの雰囲気あるでしょうね。
でこれはまあ、あの武器職人なんで早速ちょっと一打ちしに行きましょうか、うん、あその前にこれサンビタリアの、うん、ハルモス爪は返しがない方がいい。ああそうだね、返しがない爪あるかな。課金で鉄仮面が来る。あそうなんだ。あそう、お賛美ダリア。釣りをちょっとあの軽くやってみましょうか。エンシェントクローをグレーにする。エンシェントクローって何だったっけ、あの丸い半月みたいなやつだったっけ。あああのねナックルみたいなやつね。それよりはでもこういう方がいいのかもしれないなと思ったんだけど、ちょっとこれ釣りどうだ。よし、ここは全力。トビウオ。まあ、釣りもね、おっちゃん。で、私のあの月間目標として。このインコロボのストーリーを進めるっていうのがあるんですよ。まあ、丸々のレンダーシア上陸というねことで、であとはね、このクエストをちょっとやりたいなと思ってて、ミラクル装備袋整理術、とにかくね武器商人、持てる武器を装備をね増やさないとね、もう職人打つのも大変だっていうこと で最終的に結構進めたんですよ。ベリナードの城下町の教会に行くことになったということなんですけど、ベリナードにまだ行けないんだよね。馬車はでも一回行ったことがないといけないよね。あ、装備したらまた話しかけるのか。先に釣っちゃったよ。よっしゃ、あと名声値ね、もう本当に名声値欲しいです。今出品数が上がるからね。うん、ということで日替わり討伐は、なるほどね、火付けギアですよ。うん、でまあバシッコバシリーナはそんな都合のいいベリナードが飛ばしてくれないと、いやいやいやできないでしょ。かつて私の仲間も面白いやつだね、黄色は幸運の色で私に似合うとそう言ってくれたんだ。リューザだろこれ、サンビタリア。あ、彼女は違うわじゃん。うん、誰だろうね、じゃあね、うん、でもウェナ諸島なんて行ったこともないからね、ダメだわ。ちょっとウェナ行ってみるか。じゃあいや、マジ痛い。本当に。
初見の方もいらっしゃいます。ありがとうございます。初見の方はドラクエやってますか、それともなんかのタグでなんとなく鼻に、ああ足がよ、あっやめてくれ。なんかね、僕インコ飼ってるんですけど、こうやってメガネに止まってくるんですよ。今来たという方もいますけども、あのいつものように特に進んでません。でもインコロボです。今日はサブキャラインコ、じゃあちょっとジュレットに行くか。レンズは傷つきませんかって、いや多分傷ついてるよな。いやすげえ、本当だマジで。この間俺直したばっかりなのこのメガネ。ちょっとこのメガネ乗らしちゃいけないね。もうちょっとこうなんか違うやつにするわ。さあジュレット、まあとりあえず出口に行くか。まあ、またもうこれ怒ってるんですよ。今 PVP は怒ってるんです。これ超怒ってますよ。怒りてるのこっちだよ本当。あでも上層に行った方がいいのか。ジュレの上層に行ってエリナードまで行けるかどうかをちょっと。ちょっと痛いからもうやめて。誰か雇わないと道中厳しい。ああそうかもしれない。痛い。じゃあ雇うか。じゃあやっぱりもうサブキャラっつったらね、自分のメインキャラのフレンドにそのままフレンド申請を送ることができるじゃないですか。なんつうのこれね、フレンドに誘うっつって、この別キャラのフレンドね、これ楽だよね。うおお怖い怖い。これによって何人かとはもうすでにフレンドになっております。いやもう痛い、もうゲームできないもうこれ。ちょっと違う眼鏡してみようかな。ないよこういう時に。ギガ超うるせえこいつ。見事だよ。ない違うメガネがない。あったあった。ちょっとつかみにくいメガネにしますよ、はい、しこれもないだろう。90まで雇うからね、すごいよな。まあ基本は上から行きますね。ジッポさん踊り子ですよ。お椿さん僧侶いいじゃないですか。あ、インコさんだ。急に変わった。では行きます。
サビ芸人はね、もう必須じゃないですか、職業ですよ、やっぱり重要なのは。さあ、まあレベルが90まで解放されましたけども、どうですか皆さん。なんかこの間ね、 DQ10TV でこう4期のねみんなと喋ってたらさ、なんかサイピーがね3色、90になりましたとかっつって、早いねみたいな話になってたけども、皆さんいかがでしょうか。俺はまだ正直ね、90の職が一個もないね。2色だけ、なるほどね、うん、まだ1つ、うん、まあそのね90になるとね、あの酒場で90までのサポートを雇えるんで、それは大事だよね。一昨日全部90になった、すごいな、早いな、余裕の初日フル感、もうメタキンだから2日で終わった。なんかあるんでしょ、やっぱりこの全部85から90にするためにはメタキンを4人で行って合計何枚必要だとかっていうのを計算はできるんだよね、多分ね。まだ行ったことがないから、もう行かなきゃいけないです、はい。キュララな海岸だな、うん、うん、90は6枚あると90になるんだ、6枚ってのはまあその6枚使うってことでしょ、4人で、うん、そう、燃料はね。でもこのわずかに残ってる燃料はやっぱり残しておきたいじゃないですか。なんつうの、俺まだあのタンク増設してないからさ、燃料切れたらまたチャージしてって感じになるよね。メタキンであげると達成感がないからしないんだ。ああ、そういう気持ちもわかる。うん。だから、ヨースピさんも言ってた。ヨースピさんは89で止めちゃうって。なんか、言ってたな、この間飲みながら。いや、俺、貧乏症だからさ、つって。89まで上げんだよ、つって。で、そっからなんか普段やってる中で、じわじわ溜まったくといいな、みたいな風になってる、つって。うん。あ、同じ、つってた。あ、ほんと。うん。結構同じ人もいるんだね。まあ、で、いっぺんにバーッと上げてね、90っていう、その、それはそれで一つの達成だからね。まあ、どっちもそれぞれの遊び方ですよ。いやー、でも俺はね、そうやってほら、最前線のさ、ヨースピさんとかね、ツバキさんとか、のプレイも見てるし、それこそも、ランズベリーアーサーさんとか。で、一方で俺、奥さんのね、ドラクエやってんだよ。あんまりそんなにガンガンログインしないんだけど、ガンモさんって名前でプクリポやっててね、プクリポやっててじゃない、ドラクエやっててさ。でこの間なんかガンモさんがうわーっつって、なんかすげえ驚いてて、人がって言ってるの、どうしたのかなと思ったら、なんかサーバー1に行っちゃったんだね。普段なんか全然違うサーバーでやってるみたいなんだけど、初めてサーバー1に行って、それでもグレンにいて、もう人がいっぱいいることになんかすごい驚いてて、で白チャットがもうなんか絶えずね、バババババって更新されるじゃん。で、あれをなんか面白がってずっとぐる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 回ってましたよ、グレンの街を。うん。さ、なんか時々なんつうの、その白チャットがさ、すごい高速で乱れ飛ぶ中で、人の名前が出てくるじゃん、こうやってケイランとかさ、うん、なんかサマドン、サマドン何ゴールドとか、なんかその、うん、うんぬんかんぬんつって、持ち寄り、メタキンとか、そんな中で、で、もう画面見てたんだけど、一つなんか、プリケツっていうやつがいてね、そのキャラクターで。で、プリケツがね、なんかね、仲間募集にね、こう、アピールしてないけど、全然なんか誰も食いついてくれないらしくて、結構そのプリケツのかわいそうな感じをね、ずっと見てたんだけど、どこ、種族誰とか思いながら、その、人がいっぱいいるグレンの街で、プリケツを探して遊びをしてましたね。で、結局見つからなかったんですよ、うん、オイラ僧侶しかできませんみたいなこと言ってたよ、プリケツが。はい、お、これこれ、あ、拡張拡張、いいねいいね、これ即即漬物石な。いや、もうこれはね、全部買っちゃおう、漬物石、どうせ石
けえのな。高い需要がね、これ、この。いや、まあ、ちょっと手待ちんだな。でも、どこに売ってんのこれ。レンドアか。ラッカラ。いや、ちょっともうこれはね、もう買っちゃうわ。いや、しかも持ちきれねえっすね。ダメだわ。終わった。いや、結構武器ってね、使うんだよ、いろんなもの。結構倉庫はね、いっぱい入れとかないといけないんで、丈夫な枝もそうでしょ。あやかし草も使うんだよ、結構。いや、これはね、もう買うわ、ちょっと。とりあえず預けて。でね、俺、自分のメインのキャラだとね、もう屋根裏も倉庫も追加倉庫もよくわかんない。とりあえず、追加倉庫に職人で使う道具っていうことにしたんだけど、新しい整理方法でね、屋根裏には石。うん、漬物石あんじゃないか、94個もあるな、アホか。すげえいっぱい持ってるわ。アホかって俺のことだ、ほんとに。で、屋根裏には石で、その最初の倉庫にはまた、とりあえず、こうやって枝とか木とかそういう感じにしてますわ。よしよし、漬物し、はい。条約層はね、持ってないよ。5個しかない。条約層買うわ。これ、なんか現役時代すげえやったのに、お金がないからさ、最後、魔法の節水持ってこいって言って、しばらく止まってたんだよね。なんか、すげえ懐かしい。条約層バザーのみか。もう買っちゃおう、57個。小瓶はね、ない、5個しかない。この間のマジンガンの時も相当大変だったからね。まあでも買えるんですよ、今は簡単に。まあ、インコちゃんのお金だけどね。いくらだ？安いなぁ。もう19ゴールだぞ。たまらんね。で30分で、交易所でちょっと売るか。あとね、あの色増やす、レディーシシカバブじゃないな、もうそんな名前じゃない、なんだそれ、あのあいつ、マダムフェリシアよ。一つも合ってねえよ、それの、ね、クエスト。俺ちょこちょこ名声を上げるためにやってるんですよ。これはそうね、そうね、ホタテわらびね、はい。マダムフェリシアです。なんかフェリシアが出てくるっていうね、話をなんか聞いてますけど。ちょっとホタテを数匹倒しましょう。この辺にいたよね。別に石を登録する。までもなく、このもすげえマリンスライムいんな。しかもなんか俺仲間みたいだな、これな、マリンスライムの。見てみよう、これ。まだも出てくんの？もうあったの？え、何これ？もういいよ、いいよ、こんなの。こいつはいい。ただね、俺爪装備したね、このインコロボはね、ちょっとかっこいいんだよな。だ、俺ちょっとこのインコロボは基本的に爪職業を育てます。
やっぱりレアクロウだからね。さあ来い。あ、でもマダムに会えるんだ。俺はまだ会えないじゃん。会える？あ、本当？インコさんならすぐ会える。本当？あ、どこにいるんだろう。俺結局ね、そのスタンインコさんとしては 3.0 にこれから行きましょうっていうことなんだよね。そのご種族6会議、まだ G5 みたいな、そういうなんか会議か武道会かなんかがあって、それにスタンプ大王からなんか参加してくれまへんかということを言われて、そのままなんだよね。あ、グランゼドーラの病院クエストはやってねえや、これ。もうやるやるやる。久々に見たらまたサブ作ってる。いや、治った。で、その、進めないっていうんじゃなくて、ニコニキがパワーアップするために、武器職人のインコロボを育てないとダメだっていう話です。はい、ベッティ、まあ、いるでしょ、武器職人。あの子は、まあ、基本オケラだから、ちょっとやっぱり高額の武器を打つにはやっぱちょっと足りないところがあるじゃないですか、ね、でハンマーってのは2本装備するもんだから、1本はベッティが作って、まあ俺がもう1本作りますよ。ぬのこさんがその壺錬金始めたから、もう本当にニコニキでもうリューザーをパワーアップさせるっていう話なのよ。ハイパーリューザー化計画ですよ。そして我々ニコニキの年内の目標、4初号撃破に挑む。でおそらく4機がその前に倒して、でプギャーってなって、でまたヨースピさんからヘイヘイと、ヘイヘイニコニキと言われ、まあ我々がケラコーナーには行かなくていいの、行き先、来た来た来た、よっしゃよっしゃ。で、その間にグリーンシザーを見つけないと。これ間に合うのか、これ、枠内調整できるか、あと9分。こういう時だけでいねえしな、もう、いや、グリーンシザー諦めた。次はバシッコで行きます。で、沼を迂回して、そうイベント、あ、イベントよ、そう、カズナリ12月11日にね、カズナリ主催のオフサイド祭りと書いてのオフサイドやりますよ。皆さんぜひぜひ振るって、もう多分売り切れ必死じゃないですか。そう、我々も遊びに行こうかしらみたいなことを思っていたが、そんな余裕はないですよね、席に。皆さんぜひぜひメール出してみた、いいですね。ここか、この辺だよな、ね、勝手に始まるんだったっけ、一回あれやだ、これこれやばいやばい、違う、これだ、いいや、もう何もない、文字しか出てこない。ワクチンの袋、ワクチン袋、おっ、これこれ最高。で、
あの左上のなんか家なんだよな確か。あ、ワープはなグリーンシーザー行けた。そうだな確かに、まあ、シーザーはちょっと行きましょう。でそうだ、俺もあのお知らせついでにね、あのやりますけど、11月15日はインコの日ということで、なんかおはようインコさんまったり編というような感じにしようかなと思ってます。なんかインコさんの日でね、なんかあの枠取るとね、なんかもうインコの写真ばっかりとかツイッターとか検索すると出てきちゃうから、まあ、やっぱりおはようインコさんにしようかなって思ってます。でおはようインコさんというまあライブをやってるんだけど、まあそれともまた全然ムードの違うもんなんでね、まあまったり編ということで、まったりいろんなトークを話していきましょうというのが、で、あさって、そう、あさってじゃないな、日曜日15日、毎月15日ということになってますので、次のテーマはなんとなく決めました。はい、この、ここクリアしたら、枠内調整完了ということなんで、お知らせさせていただきます。ハワワーだって、ハワワーだって、なんか。笹沼さん、笹沼さんに行こう。笹沼のとこ行って、爆弾調整があるわ。オルフェア。おはようインコさん、トークライブですか？いや、違うんですよ。スタンドアップコメディなんですよ。でも15日はトーク配信なの。だからそれもちょっとわけわかんないでしょ。まあスタンドアップコメディもトークの部分は相当入ってくるんだけど、だなんかどうしようかな。やっぱりまったり編じゃダメなのかな。あのこの間7月にやったライブ、まあ次回も必ずやりたいと思ってるんですけど、ちょっとまあ枠のタイトルはまたもうちょっと考えるとして、まあ、今回その毎月15日は、インコさんのまったりトーク、をしておりますよ。で今回のテーマはちょっとあの5分前になりましたけども、いやちょっと最後までできる、最後までできないんですけど一延長します。で刺さらな、刺さらな、刺さらな。いや過激編はね、もうエッチな漫画特集とかね、やりたいんですけどね、夜中にね。まあ、それはちょっと一回置いといて。よし、よっしゃ、いやーよかった、これは充実。いやこれは嬉しい。もう一個あったよね確かに、なんかレベルがあれになったら68以上上げに行きましょう。68、まあ、とりあえずこれでインコロボデビュー戦家事できず、何なんだ本当に、すいません、次は打ちます、打ちて、ラッカーの待ちんだよ。いやでもこのドレスアップちょっと好評で良かった。あんなになんか引っ張ってさ、もうどうしてもアクセルギアが欲しいんじゃんみたいなこと言ってて、でやったやつが点点点みたいなさ、おうみたいな感じのさ、俺は嫌いなんだけど、あのおうみたいなやつだったらもう怖いなと思ってたから、よかったです。夜の落下欄に入る、いや馴染む、はい、そんなような感じのやつだと思います、はい、ということで本当気付け、はい、はい、クワッツ、今ちょっとこいつバランス取ったね今ね、ということで、お知らせです。いや本当にさっき、まあ、頭はいいよ、頭はいい、
はい、毎月15日ということでトーク配信、インコさんの家また降りてきた。また降り、何も言えねえ。邪魔してくる。告知邪魔してくる。ざま、これで大丈夫。はい、ということで15日はインコさんの日ということであります。はい、いろんなテーマで、1時間ほどね、40分前後かな、ちょっと配信させていただきます。トークワーク、はい、今回のテーマはね、決めました。学園祭です。はい、まあお笑い芸人っていうのはね、結構、まあ、コメディアンやってて学園祭っていうのがあって、11月とかね、結構大学を回ったりなんだりするんですけども、この間ね、サイピーと4期のサイピーと話してて、その学園祭私出ないんですよとかって言ってて、なんかもったいないなと思ったの、自分の言ってる短大とかので。俺はなんか結構中学校の頃からもう学校祭学園祭とかっていう風に好きだったから、でも一方で行かないっていう立場から始まって、俺も十何年経つと、学園祭ってじゃあどんなものがベタとして、その世代を超えてね、まあ私39だけど、みんなの若い世代の人とか、それこそもっとね上の世代の人とか、そのベタな学園祭といったらどういう形だったのかとか、なんかフィクションにおける学園祭に鳴らされすぎてて、なんかそれぞれのなんか思い出とかね、というのをこう一回もう一回さらいながら、学園祭の王道の部分ね、ど真ん中の部分ってどういうことかなっていうのを喋りながら、ちょっと寄せていきたいなとは思ってるんですよね。そうそうそう、だからね、ちょっと皆さんもツイッターとかで、ね、ハッシュタグでね、インコさん、まあ、おはようインコさん、いや、まあインコさんの日、ちょっとまあその辺ツイッターでまたやりますけどもね、ちょっと、私にリプライでもいいですね、リプライ爆撃みたいなのやめてくださいね、でもなんかリプライでもいいんで、トークテーマ学園祭の思い出とかね、こんな学園祭あったなとか、なんかそういうのがありましたらどんどん送ってくださればと思いますし、もちろん生放送のニコニコなんでね、ニコニコ生放送でのコメントを、一番にね、どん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 こう拾いながら、トークがね、違う方向とかいろんな方向に飛んでいくっていうのも、このニコ生のトークやってて一番面白いところはそこなんだよね。自分で、お客さんの前で喋るのと全然違う形で話が盛り上がるっていうのが、ニコ生のいいところだなってすごい思ってるんで、そういうところも一緒にやりたいと思います。11月の15日、18時30分から、はい、ちょっと夜の時間帯でね、お届けします。はい、ぜひぜひ見てください。はい、そんな感じだね。はい、そしてね、その15日っていうのは昼は、コミティアっていうのがあって、東京ビッグサイトにいます。はい、コミケは落ちてしまったんですけども、と同じく東京ビッグサイトで同人誌のイベント、はい、がありますんで、そうですね、11月15日コミティア東京ビッグサイト、11時から16時まで N25A 実談ブックスにて、オリジナルの絵本とか、売ってます。はい、これはコミティア売るっていう表現でいいです。はい、ぜひぜひ、これもね、模擬店みたいなもんなんで、ぜひね、遊びに来てください。だからこれ終わりで僕は浅草のハッチに行きます。はい、一緒に浅草に行くみたいな人がいたら、はい、どうしようか、はい、どっかに待っててください。入れないからそこには。ね、だからちょっとね、16時までってことなんですけど、俺多分ね、この日に関しては15時ちょっとぐらいで多分帰るかもしれないです。はい、随時ツイッターでちょっと放送します、報告しますけども。はい、ということでね、この日は昼はビッグサイト、そして夜はニコニコ生放送でもね、お待ちしてますんで、よろしくお願いします。はい、アストロティアならずコミティアへ降臨するインコさんということでね、まあ、アストロティアには普段もずっといますから、はい、コミティアは年に3回4回というペースでやっております。はい、新刊の準備もしております。そしてね、ちょっと懐かしいっていうか、しばらく印刷してなかったアルファベットブックっていうのがあるんですよ。それ出してこようかなと思ってるんで、俺のオリジナルのアルファベットブックがあるんで、そういうのを出そうかなと思ってますんで、はい、ぜひ、はい、ね、遊びに来てください。はい、あったかな今ちょっと、
画集は画集だね。画集は画集でこんな感じの画集があるけど、うんうんね、あるけども、うん、はい、時間大丈夫、大丈夫じゃないです、やばい、もう行かなきゃ、はい、余韻です、はい、まあ、こういうのも含めて他の本とかもいっぱいありますんでね、はい、ぜひ東京ビッグサイトに遊びに来ていただければと思っております。ではここで、余韻です、はい、タイムシフトが1分切れます。タイムシフトを見てる人がね、俺のしょうもないお知らせね、カットされてよかったわってニコニコする前にちゃんとこの1分の余韻を残すことによってね、こいつがっちり宣伝しやがったらバカ野郎みたいな気持ちで、視聴を終えてくれればと思っておりますんでね、はい、ではではそこで余韻です。